はい、じゃあ皆さんアロハ。アロハ。今日はですね、ハワイの、気になるお土産をちょっとチェックしよう企画の一つなんですけど、はい、こちらの商品エクリナルと言いまして、こちらフランスで売上ナンバーワンなんですが、ハワイの ABC ストアとかドン・キホーテとかで、すごく売れてるみたいなんですね。ドン・キホーテのコスメ部門では1位を取ったとかっていう話も聞いてますので、すごいんですよ。なので、これが果たして本当にまつげが伸びるのかっていうのをチェックしたいなと思って、お二人を今日お呼びしたと。ユナパイセン。はい、パイセンです。パイセンです。まつげの美容液を試すのは初めてです。あ、初めてなんですね。年になってきたので、結構下まつげが抜けてきて、あれはこれはどうしたものかと、日頃思ってるんですけど、はい。続いてこちら隣が、コスメが大好きなまゆちゃん。はい、まゆです。まゆちゃん。まゆさんはまつげどうですか？すごく毛が薄いので、抜けるんですよね。細い？細い。ああ、なるほど。色も薄くて細くて、すごく抜けやすくて、最近はいくらつけまが常識みたいになってたとしても、ちまつげでナチュラルに綺麗になればいいかなとか思いますけど、確かに。はい、なので、このお二人と実はもう一人ね、検証してもらうために一つ残ってるんですけど、試していただく方がいますので、それは後ほどご紹介しますのでお楽しみに。じゃあ、続いてね、こちらの商品もあるんですけど、1日頑張った足をリフレッシュと、アキレインリフレッシングレッグジェル、疲労回復ですよね。筋肉の疲労回復、リラックスできるような、ふくらはぎに乗ったりとかですね、朝晩足指の間、つま先、足首、ふくらはぎ、太ももの順に軽くマッサージをしながら、塗ってくださいと、ABC ストアでも人気の商品のようです。はい、毎日になるから大変だと思うんですけど、太いまつげを手に入れるためにね、ちょっと頑張っていきましょう。はい、頑張ります。はい、じゃあ決意表明、はい、どうぞ。バサバサになります。はい、私も強いまつげを手に入れます。強いまつげ、はい、じゃあ1ヶ月後楽しみにしておきましょう。どうもこんにちは。何突然電話くれたけど、何今日何ね、今から飲み行くの？前のめりじゃないですか。ね、何があんの？ね、今日デート？これからあ、違うの？何？いや、実はですね、まさにさんちょっとまつげ伸ばしたいとか。まつげ？まつげ、このまつげちゃん？眉毛じゃなくて髪の毛じゃなくて？フランスの。おフランス。ほほほほ、フランス。まつげの美容液で。そんな美容液あんの？まあそういうのあるって聞いたけど、何それをつけて、じゃあ検証実験みたいな感じ？好きよね、そういうのね。私実験だよ、やっぱり。全然いいわよ。それで実はもううちのスタッフに2人にはもう渡してるんですけど、もう1人どうしようかなってなった時に、まあパイセンが主婦代表みたいな、でまゆちゃんがこう女子のコスメお姉代表でね、キャサリンが呼ばれた時、なんで周作さんとデートじゃなかったの？あ、でもね、すごくね、興味ある。あります。でも今度とお化けは二度と出ないっていうから、ちゃんと今度は実現させてね、デートはね。よろしく。じゃあこれつけてまつげピンピンにして見変わるような感じでね、それで多分惚れるわよ。本当に。はい、ありがとうございます。どうも。風が強くてや。はい、それでは箱から取り出しまして、
中身を早速見ていきたいと思います。キャップを回すと、はい、中からブラシが出てきました。液体の色は乳白色ですね。はい、今、まつげには何もつけてない状態です。こちら塗っていきたいと思います。とっても塗りやすいです。はい。はい、このような感じです。そして下も塗りたいのですが、ブラシが結構大きめなので、こうブラシを立てて塗るのがおすすめです。はい、ちょっと液体がダマになっている部分はちょっと溶かす感じでしょうか。はい、そして少し乾くのを待ちます。乾いたらマスカラを塗っていきます。はい、できました。今日はね、まつげの、こちらのエクリナル、はい、こちらの結果検証なんですけど、もう一方ね試していただいてるキャサリンさんがねまだ来てないんですけどね。あ、なんか音がピンポンピンポン開いてますからね。お待たせちゃー。どうも周作ちゃん、お久しぶり。1ヶ月ぶりね。もう今日のこの日がさ、遠足行くみたいな感じでさ、よく寝れたわ。本当どうもご無沙汰しております。もう周作さんに会えるんだったらもう飛んできたわよ。いやいや、ありがとうございます。どう伸びた？伸びたというよりも、なんとなく下まつげがすごい強くなって、太くなった感じ。メガネもこう動いてるね。まばたきすると。そんなわけないわよね。どんだけこんななんだって。あ、なんか伸びてんじゃない？伸びてます。うん、わかんない。メガネかけてないからわかんないけど。いいまつげしてるわね。いいまつげしてますね。ね。若いっていいわね。本当ね、やっぱりね、まつげも全然違うね。生き生きしてるわね。ツヤツヤってます。そう、ツヤってるのよ。本当。わ、結構ボリュームがあります。ありますね。下まつげがめっちゃ本当？私さ、ね、まつげだけだったら面白くないから眉毛も塗ってきたの。そう、ずっと眉毛塗ったの。そしたら村山師匠って知ってる？あ、知ってるの？もうそれぐらい今ほら倒れてると見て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 。で、この間波乗りやってて、なんか目に入るな、おかしいなと思ったら自分のこれ毛だったの。そう、これは1ヶ月間何にもトリミングしてないから。うん。なんでこんだけ伸びたっていうのはね、わかると思うんですけど。で、私さ、ほら普段さ、マスカラとかつけないじゃない？まずすごく大変だった。使わないですもんね。そうそうそう。私たちの世界でもあんまりそんな使わないからね。そのまんまだからもう本当に。で、今からですね、ビフォーの写真を撮らせていただきましたので。ああ、そうよね。ね、撮ったの覚えてます？もう1ヶ月前だけど。多分だいぶ若かったと思う。1ヶ月でね。そう。なんでその写真とアフターのね、今日の写真を比べてみたいと思います。このそうそうそう。この毛も眉毛もどんだけ伸びた？撮りましょうね。はい。はい。まず少し香りがあって、一般的な化粧品みたいな感じの匂いなんですよ。で、結構サラッとしてて、で乾くのに5秒ぐらいかかる感じ。これをつけた後にね、マスカラをまた上から塗ると、マスカラもすごいいい感じにつくみたいな、そういう相乗効果があったっていう感じですか？そうですね。で、私の場合、なんか上をあんまり感じることがなかったんですけど、下がもうめっちゃなんか強くなって、結構濃くなったんですよね。続いてまゆさんはいかがですか？使った感じ。はい、乾くのが結構時間がかかりました。かかった。個人差があるのかな。
住んでる地域で違うね。マノアとソルトレイクでね。そうですね。湿気の問題が湿気の問題があってね。はい、まあ塗る量の問題かなと思うんですけども、まあ夜はたっぷり塗って、まあ時間がない時は薄く塗ってとか調整しやすいです。それ塗るとなんかずっと塗ってる感はあるんですか？ないです。残る？なくなっちゃう。それはなかった。なんかついてんのって感じはいしましたね。ねどっちかっていうその他にはつけた感じの。匂いは私は結構好きで、匂いはあるんです。あるんですけど消えるので、そこもいいかなと思います。なるほど。はい。艶が増したというか、強くなった気がします。コシが出るというか、うどんみたいな。うどんみたいなね。あとは冷やせばいいんで。コンタクトだとアレルギーとか出やすいんですけど、つけまつげとかもですね、つけるの難しいなみたいな。なのでこういうので増やせるっていうのがいいんじゃないかな。なるほど。だけど明らかにやっぱ伸びてますよね。でしょ？これすごい伸びてますでしょ？まつげのみならず眉毛も。いやすごいですよね。女性はどうなんですかね。結構減っていくもんですか。まつげって。私は減ってますね。特に下まつげが。はい。女性は多分メイクするときにビューラーを使ったり、あとマスカラ弱っちゃうっていうね。弱っちゃうっていう感じですね。はいはい。マスカラいらずになるかもしれないです。あ、そうするとあれよね。自然な感じのね。そうですね。これ伸びるっていうよりも強くなるっていう方が正しい。両方ですけど強くなった方が大きいです。多分ね、毛根が強くなるんじゃないか。栄養が入っていくんじゃない。わかんない。強くなってる感じですよね。パイセンは？私も本当に伸びたっていうか強くなったって感じなのと、あとまつげが毎日ポロポロ朝起きたら取れてたんですけど、その本数が少なくなってる気がして、そうやって抜けていくので、まあこういうので補ってるっていうまたなんていうの安心感もちょっとなんとなくある。なるほど。ね、ちなみにこれおいくら万円？こちらがですね、$29なんですよ、1本。はい。まあ$29にハワイ州税と日本に送る場合は送料が発生するんですけど。ね。でもこの動画見てなんかそういうのなんかないの？いやもちろんあります。ですよね。ですよね。割引とかね。やっぱり欲しいわよね。はい。でその割引がいくらぐらいだと思います？15%ぐらいと思うでしょ。それがなんと今回40%の割引なんですよ。40%？新しいリアクション。いやこれまつげが伸びちゃったって元気。あと眉毛も結構すごいですよね。半額近いですからね。40%ってそれはいいですね。大きいですよね。私たちのおりおりチャンネルの概要欄と、あとキャサリンさんの方の動画のね概要欄にもコードが書いてますので、それをこう入れていただくと40%。それのお得ね。お得ですね。コードをお忘れなくよろしくお願いします。ということで、今回ねこちらの動画をご覧いただいた皆さんにはお得にご購入いただける機会となっていますので、ぜひこちらフランスでナンバー1人気のまつげ美容液、この機会にご購入いただければと思います。これねきちんとね。はい、ということで、みんなでねまつげと眉毛を今後も伸ばしていきたいと思います。はい、じゃあそういうことでありがとうございました。アロハ。